世界中が感動に包まれたミラノ・コルティナ冬季オリンピック。フィギュアスケートペアで見事金メダルに輝いたりくりゅうこと三浦璃来選手と木原龍一選手。ショートプログラム5位という絶望的な状況からフリーで世界歴代最高得点を叩き出し、五輪史上最大の大逆転劇を見せてくれました。これにより主要国際大会を全て制覇する生涯ゴールデンスラムという偉業も達成したのです。そんな圧倒的な強さと見ているだけで幸せになるような2人の笑顔。ネット上ではある噂が絶えません。この2人絶対に付き合ってるよね。あまりにもお似合いすぎる。実は2人が恋人同士だと噂されるのには恋愛心理学で証明できる4つの明確な理由があるんです。まず見逃せないのが2人の距離感です。競技の外でも自然に15センチ以内という恋人レベルの近さに収まっています。それに加えて頭を優しく撫でたり涙を流してハグをしたりと無意識のスキンシップがとても多いこと。さらに9歳の年の差を全く感じさせないタメ口での掛け合いや深い信頼関係がなければできない長時間見つめ合う瞳。こうした行動の数々から世界中が絶対付き合ってると熱狂しているわけです。しかしこのお似合い感の裏には科学で証明される衝撃の理由と涙なしには語れない奇跡のドラマが隠されていました。今回はりくりゅうペアの交際説の真実と金メダルまでの知られざる奇跡に迫っていきましょう。さて2人の関係性については日本のファンだけでなくなんとアメリカのメディアも真剣に議論しています。三浦と木原は交際中なのか、それとも既婚なのかとストレートに見出しを打ち、表情やオフで見せる自然な感情表現に熱い視線を送りました。世界的なメディアが検証に乗り出すほど2人の相性は凄まじいのです。ではなぜ私たちはこれほどまでに2人をお似合いだと感じてしまうのでしょうか。実はこれ脳科学と心理学の観点から説明がつくんです。人間の脳は相手の顔をわずか 0.1 秒見ただけで信頼できる人かどうかを自動的に判定していると言われています。木原選手の柔和な目元や穏やかに上がる口角は脳科学的に近づいても安全で信頼できるという極めて強いシグナルを発しているのです。そして SNS でよく見かける2人は雰囲気が似ているという声、これも非常に重要なポイントです。心理学の研究では人は自分と似た顔の人に無意識の安心感を抱き、最初から顔が似ているカップルも多いことが分かっています。つまり私たちが2人をお似合いと感じるのは単なる印象ではありません。脳が2人の顔や雰囲気の類似性を深い絆の証拠として自動的に解釈しているからなんですね。長年連れ添った夫婦のように6年半の苦楽を共にし感情を分かち合ってきたことで2人の表情の癖が美しくシンクロしているのでしょう。科学的に相性が良いのは分かったけれど、結局のところ本当に付き合っているの？皆さんが一番気になっているのはそこですよね。フィギュアスケート界のリアルなカップル事情を見てみましょう。実はペアやアイスダンスの世界では実際に交際したり結婚したりするカップルは決して珍しくありません。過去のオリンピック金メダリストの中には氷上でプロポーズをして結婚した中国のペアや10年以上交際して結ばれたアメリカのペアなど本物の夫婦がたくさんいます。こうした背景があるからこそ息の合った演技を見せるりくりゅうペアにもカップルになってほしいという期待が集まるのは当然のことなのです。しかし海外のメディアや関係者が慎重に導き出した結論はある意味で恋愛以上のとても尊いものでした。各メディアは現時点では恋愛関係になくあくまでプロフェッショナルな仕事上のパートナーであると結論付けています。2人を指導するマルコットコーチはこう語っています。他のペアと本当に異なるのは彼らが一緒に滑るとき稲妻が走ることだと。ペア競技は女性が空中に放り投げられるなど文字通り命を預け合う表現競技です。絶対的な信頼関係がなければあのダイナミックな演技は成立しません。2人は恋愛という枠組みを完全に超えた絶対的な信頼で結ばれた戦友であり同志なのです。だからこそその究極の絆が私たちの目には恋人のように美しく映るのかもしれません。そんな魂の同志ともいえる2人ですが、この奇跡のペアが誕生するまでには知られざる苦難の歴史がありました。運命の時計の針が動いたのは
2019年の初夏、当時三浦選手は前のペアを解消し新しいパートナーを探していました。一方の木原選手は過去2度のオリンピックに出場したものの思うような結果が出せずペアを解消。スケート場でのアルバイトで生計を立て、26歳という年齢から引退の2文字が頭をよぎっていたどん底の時期でした。そんな時、日本スケート連盟のペアのトライアウトが開催されます。新しいパートナーを見つけるために参加した三浦選手、そして木原選手はなんと男子選手が足りないからという理由でアルバイト感覚でお手伝いに駆り出されていただけだったのです。ここで偶然指導に来ていたコーチの慧眼が光ります。龍一、試しに陸と組んでみて、促されるままに初めて組んだ2人、そして放たれた初ツイストリフト。三浦選手の体が経験したことがないほど高く宙に舞い上がりました。本人たちもその場にいた関係者全員も言葉を失い目を見張ったといいます。合わせようとしなくても合う、もうこの人しかいない。木原選手は直感でそう確信しました。まさに全ての偶然が重なった奇跡の瞬間でした。しかし2人が世界の頂点に立てたのは決して運命の出会いだけのおかげではありません。衝撃的な出会いでしたが、2人とも下積みの時期が長くて辛かった。歴代のコーチや関係者の方と時間をかけて積み重ねてきたものが2人が出会ったことでようやく花開いた感覚です。木原選手はそう静かに語ります。結成後も木原選手の腰椎分離症や三浦選手の度重なる脱臼など残酷なアクシデントが何度も2人を襲いました。2025年12月の全日本選手権の直前にもショートプログラム直前の練習で三浦選手が左肩を脱臼するアクシデントがありましたね。それでも2人はいつもお互いを支え合い笑顔で試練を乗り越えてきました。ちなみに三浦選手は極度の忘れ物まで練習にスケート靴を忘れていくこともあるそうです。そんな時は9歳年上の木原選手がまるでお母さんのように忘れ物チェックをしてサポートしているという微笑ましい関係性も2人の強さの秘密かもしれません。これまでの全ての苦労と流した涙、それが全て報われたのがあのミラノ・コルティナの金メダルだったのです。いかがだったでしょうか。りくりゅうペアが付き合っていると噂される本当の理由、それは単なるゴシップ的な恋愛感情などではありませんでした。どん底を経験しもがき苦しんだ2人が偶然出会い命を預け合いながら築き上げた魂のパートナーとしての揺るぎない絆、それが氷の上でもオフの時でも全身から溢れ出ているからこそ私たちは2人の姿に心から引きつけられ応援したくなるのだと思います。ミラノ・コルティナ五輪での金メダルはゴールではなく2人の新たな伝説の始まりです。これからのりくりゅうペアの活躍からも絶対に目が離せませんね。皆さんはりくりゅうペアのどんなところが好きですか。またミラノ・コルティナ五輪での一番感動したシーンはどこでしたか。ぜひコメント欄で皆さんの熱い思いを教えてください。この動画が良かった、これからもりくりゅうを応援したいと思った方はぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。